おやつ TV です。今日はですね、これ焼きそばペヨングですね。ペヤングじゃなくてペヨングと。で、ベビースターと書いてありますけどね。開いてみます。早速開封して見てみますね。なるほど、こんな形なんですね。見た感じ。写真に写ってるように焼きそば風にくるっとこんな感じになってます。はい、こんな感じなんで、匂いがね、ソースの焼きそばのソースの匂いがしますね。美味しいです。焼きそばの味がしますね。ベビースター、に似てますね。面白いですね。結構面白いです。ビールのおつまみにおすすめです。はい。今日はこのペヨングね、お菓子をですね、紹介しました。買ってみてください。バイバーイ。